ありがとうございます。上越新幹線マックス時321号新潟行きとマックス谷川321号越後湯沢行きです。この列車は号車によって行き先が異なります。ご注意ください。後ろより1号車から8号車は途中越後湯沢止まり、前より9号車から16号車越後湯沢から先新潟方面へ参ります。この列車は号車によって行き先が異なりますのでご注意ください。まもなくの発車です。次は大宮に停まります。
ありがとうございます。マックス時321号新潟行きとマックス谷川321号越後湯沢行きです。担当いたします。乗務員は JR 東日本運転士川田、車掌山田、後藤、中田です。どうぞよろしくお願いいたします。これから先止まります駅の到着時刻をご案内いたします。次は大宮です。大宮13時5分に着きます。高崎13時30分、上毛高原13時46分、越後湯沢14時ちょうどに着きます。さあこの列車は途中越後湯沢駅にて1号車から8号車マックス谷川号と9号車から16号車マックス時号と切り離しを行います。前より9号車から16号車のマックス時号新潟行き、こちらは越後湯沢から先新潟方面へ参ります。マックス時321号新潟行き、越後湯沢を出ますと浦田、長岡、津波名山城、終点新潟の順に止まります。浦田14時13分、長岡14時26分、津波名山城14時36分、終点新潟14時49分の到着です。次に車内のご案内をいたします。この列車は2階建て8両編成を2つつなげた16両編成で運転をしております。先頭が16号車、一番後ろが1号車です。なおこの列車は号車によって行き先が異なりますのでご注意ください。この列車の内広より1号車から8号車は途中越後湯沢止まり、この列車の前より9号車から16号車は越後湯沢から先新潟方面へ参ります。またこの列車の中ほど8号車と9号車の間は連結部分のため通り抜けはできません。ご移動の際は駅停車中にホームからのご移動をお願いいたします。この列車の後ろより1号車から8号車のマックス谷川号の自由席は1号車から4号車です。マックス谷川号越後湯沢行きの自由席は後ろより1号車から4号車です。この列車の前より9号車から16号車マックス時号新潟行きの自由席は9号車から12号車です。マックス時号の自由席は9号車から12号車です。トイレ化粧室は客室出口上にトイレマークがあるデッキにございます。1号車、3号車、5号車など奇数号車をご利用のお客様は前より2号車、4号車、6号車など偶数号車をご利用のお客様は後ろ寄りがお近くです。車内はお手洗いを含めまして全て禁煙です。おタバコはご遠慮ください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際には電気でのご使用をお願いいたします。窓枠にお飲み物などを置かれますと列車の揺れで倒れる場合がございます。十分お気をつけください。ただいま JR 東日本では車内の警戒を強化しております。不審物や気がかりなことがございましたら駅係員、車掌、または警備員までお知らせください。また車内には SOS ボタンがございます。緊急事態の際には SOS ボタンを押して乗務員までお知らせください。この列車の車掌室は5号車と13号車です。業務のため不在の場合がございます。ご了承ください。繰り返しのご案内になりますが、この列車は号車によって行き先が異なります。十分ご注意ください。この列車の後ろより1号車から8号車は越後湯沢止まり、前より9号車から16号車は越後湯沢から先新潟方面へ参ります。上越新幹線マックス時321号新潟行きとマックス谷川321号越後湯沢行きです。次は大宮に止まります。 JR 東日本から新型コロナウイルス感染症対策お知らせいたします。この列車では空調装置により常時換気を行っており、6分から8分程度で車内の空気を入れ替えております。
様はお近くのお席にお下がりください。大宮の次は高崎に止まります。ありがとうございました。まもなく大宮に到着をいたします。お出口は右側です。この列車大宮を出ますと次は高崎に止まります。停車駅にご注意ください。この列車は大宮を出ますと次は高崎です。お客様にお願いをいたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため座席を回転させての向かい合わせでのご着席はご遠慮ください。新型コロナウイルス感染拡大防止のため座席を回転させての向かい合わせでのご着席はご遠慮ください。お客様のご理解とご協力をお願いいたします。ご乗車くださいましてありがとうございました。まもなく大宮に到着をいたします。お出口は右側です。この列車大宮を出ますと次は高崎に止まります。新幹線 MAX 時321号新潟行きと MAX 谷川321号越後湯沢行きです。この列車は号車番号によって行き先が異なりますのでご注意ください。この列車の後ろより1号車から8号車は途中の越後湯沢止まり、前よりの9号車から16号車は越後湯沢から先新潟方面まで参ります。この列車は号車番号によって行き先が異なります。ご注意ください。1号車から8号車は越後湯沢止まり、9号車から16号車越後湯沢から先新潟方面へ参ります。まもなく発車をいたします。次は高崎です。
幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は幕府滝沢越後伊沢行きと幕府時の新潟行き、10号車から16号車が新潟行き、1号車から8号車まで途中の越後伊沢となっています。次は高崎に停まります。車内は電気トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。電気および車内での危険物不審なものや行為を聞くの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドアに SOS ボタンを押して緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。
ご利用いただきまして誠にありがとうございます。車内販売よりご案内申し上げます。この列車では終点新潟駅まで車内販売がございます。ただいま各種冷たいお飲み物、お菓子、おつまみなどご用意いたしまして、皆様のお席までお伺いいたしております。お近くを通ります際にはどうぞご利用くださいませ。また皆様に安全安心に車内サービスをご利用いただくために、新型コロナウイルス感染拡大防止を目的としまして、アテンダントは車内におきましても手洗いをこまめに実施いたしております。そのためお客様の席へのお伺いにお時間を頂戴する場合がございますが、あらかじめご了承いただきますようお願い申し上げます。また車内販売をご利用の際は現金のほかに交通系電子マネーやクレジットカードもご利用いただけます。合わせてご利用くださいますようご理解ご協力をお願い申し上げます。また13号車売店では新潟の旬の果物や野菜を使用した新潟スムージーを数量限定で販売いたしております。本日は新潟県産おけさがきとナッツを使用した購入スムージーを550円で販売いたしております。柿本来の美味しさを丸ごと味わえるほのかに香るナッツの風味が癖になるスムージーでございます。上越新幹線の車内で新潟の旬の味をお楽しみくださいませ。またカプセルトイを設置し、上越新幹線の駅名標準備駅をモチーフにしたオリジナルデザインのマグネットを1回300円で販売いたしております。上越新幹線車内でしか手に入れることができない商品ですので、旅の思い出にぜひお買い求めくださいませ。本日も車内販売をご利用いただきまして誠にありがとうございます。本日もマックスと記号をご利用くださいましてありがとうございます。乗車券特急券の落とし物がございましたのでご案内をいたします。東京山手線内から1号インターバルの乗車券中心特急券1枚のほど車掌を預かりをしております。心当たりのお客様車掌までお申し出ください。東京山手線内から1号インターバルの乗車券特急券1枚になったもの車掌を預かりをしております。心当たりのお客様車掌までお申し出ください。
ありがとうございました。まもなく高崎に到着をいたします。12番線に到着だ。お出口は左側だ。お乗り換え列車のご案内をいたします。北陸新幹線、頭613号長野行き。降りましたホーム向かい側、11番線から14時2分。北陸新幹線、長野よりも先、白鷹565号金沢行き。こちらも降りましたホーム向かい側、11番線から14時16分です。両毛線、伊勢崎行き6番線から14時7分。吾妻線、神田川口行き4番線から13時55分。信越線、横川行き5番線から14時23分。高崎線、熱海行き2番線から13時49分。八高線、駒川行き3番線から13時56分の発車です。降りのお客様、車内にお忘れ物、落とし物なさいませんよう気をつけください。ご乗車ありがとうございました。高崎に到着をいたします。お出口は左側です。この列車、高崎を出ますと次は上毛高原に停まります。
の上越新幹線のご利用くださいましてありがとうございます。この電車は MAX 立川越後湯沢行きと MAX 栃木新潟行き、10号車から16号車新潟行き、1号車から8号車まで越後湯沢行きは総合高原に車内は、ぜひ、これでも含めまして、全て、
番線から14時14分の発車です。この列車は越後湯沢駅にて列車の切り離しを行います。この列車1号車から8号車は越後湯沢止まりになります。越後湯沢から先、グランダ、長岡、津波山城、新潟方面ご利用のお客様、9号車から16号車、マックスと2号にお乗り換えください。ご利用のお客様、車内に忘れ物、落とし物がありませんよう、お手回りに荷物棚の上などもう一度よくお確かめの上お降りください。ご乗車ありがとうございました。まもなく越後湯沢に到着をいたします。お出口は左側です。ではこの列車は次の越後湯沢駅にて列車の切り離しを行います。1号車から8号車ご乗車のお客様で、越後湯沢から先新潟方面ご利用のお客様、北方面を降りていただき、9号車から16号車、マックス時321号新潟行きお乗り換えください。越後湯沢に到着です。お出口左側です。
Thank you.
本線は停車の際出ることがあります。最短の先のお客様は近くの駅に停車場にあります。生まれ山頂の駅は終点新潟駅。
最初に右側、次に左側のドアが開きます。